はいどうも皆さん、こんにちは。カメランドイムラン TV のカメランです。イムランです。今日は2人の大好物のヨシナンを作りたいと思います。はい、以前の動画でヨシナンはウイグル風ミートパイと言いました。ヨシナンを作るには少し手間がかかります。でも結構簡単なので、これを見たあなたもすぐにできると思います。はい、まず生地を作りましょう。用意するものはちょっと大きめのタッパー、小麦粉2カップ、水1カップ、塩を小さじ1杯です。塩をも入れてあります。あとスケッパーあればできます。スケッパー。はい、生地を作ります。この小麦粉をこのタッパーの中にバーって入れます。で、この水をこの中に少しずつ。山から水が垂れてる。水の量なんですけど、なんでこれを残したかというと、水が少なかったら水を足せばいいし、水が多かったりすると小麦を足せばいいだけだし、まあ料理を楽しんでください。じゃあ次にこのスケッパーで混ぜます。ちょっと水が足りないので水をちょっと入れます。はい、全部。ある程度まとまってきたらこれ落として手でこねます。ここの爪のところでやるよりここのところでやった方がやりやすいです。このまま10分から15分こねます。村もやってみる？変わるぞ。結構まとまってきました。滑っちゃってるからタオル置くと滑らないね。結構いい感じになってきました。ヨシナン屋さん。結構まとまってきたので蓋を閉めて20分間寝かせます。その間にヨシナンの中に入れるあんを作ります。一番簡単なのが肉と玉ねぎなんですよね。他にはナスとか肉とかほうれん草とか肉、玉ねぎとかいろんな具材があるんですよ。でも今日は玉ねぎと肉だけでやりたいと思います。包丁を使うので、これは前のが子供にできたとしてもこれはお母さんにやってもらいましょう。はい、玉ねぎをみじん切り、肉をひき肉にしてもらいました。次にこの中に肉と玉ねぎ、塩小さじ1杯、胡椒ちょっとだけ。はい、ここまで入れるとこれを混ぜます。具材を袋の中に入れると洗い物が少なくなって便利ですね。手も汚れないし。俺もやってみたい。はい。これを4つに切っていきます。はい、4つにできたのでこれを丸めていきます。はい、綿棒を使って伸ばしていきます。これ熱いのでもうちょっと薄くします。
はい、こっちはもうできたのでこっちをやります。村にやってみる。横までついちゃったらこの小麦粉をつけてください。はい、もうこれできたのであんをつけていきます。はい、これを手で伸ばしていきます。ちょっと全部まではやらないでください。これを取ります。イエイ。いいよ。自分の手の指をここで押します。はい、これをここにこう、イエス。はい、これできたら鍋に火をつけて油をちょっと入れます。その後にこれを入れます。油はそんなに多くなくても大丈夫です。これは子供一人ではやらないで、大人と保護者の方と一緒にやってください。油が熱してきたので中火にして、中火は真ん中か、ここら辺でこれをそっと入れます。こっちを反対にします。でそっと入れます。やっぱりちょっと怖いからママに入れてもらった。ちょっと時間かかっちゃったから伸びてる。次、はい、今火は中火です。ひっくり返すときは必ず弱火にしてください。はい、できました。初めてにしたらちょっと焦げてるけど、できてますね。こっちはお母さんが作ったやつ。全然見比べにならない。はい、切りました。エアストライク、エアストライク投げられた。はい。これ美味しいです。これね、手で食べるんですけど、ハムと出してきて、これでスプーンであんじゃないですからね。そんな人いないと思うけど。これ美味しい。癖になる。はい、ということで今日は子供たちだけで、大人もちょっと使ったけど、ウイグル料理ギョシュナンを作ってみました。よかったら自分たちでも作ってみてね。楽しいよ。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ウイグル語でホース。